日韓親善交流と競技力の向上を目指す第1回熊本オープンテコンドー選手権大会が平成19年9月16日日曜日に阿蘇市体育館で開催され、29名の韓国人選手も含め県内外のテコンドー団体から総勢170名が参加しました。試合開始前、韓国チンチョン大学の学生によるデモンストレーションが行われ、その鮮やかな技に大きな拍手と歓声が起こりました。試合は世界連盟のルールにのっとり、年齢別、階級別にトーナメント方式で行われました。試合会場にはシドニーオリンピックにも出場した阿蘇市出身の樋口清輝選手も訪れ、出場選手に熱心にアドバイスする姿も見られました。優勝者には表彰状とメダルが、大会の優秀選手にはトロフィーが授与されました。続きまして、一般女子マイナス49キロ級1位中村さん。